もいるので、あの回っていかないんですよね。なので本当さっきお祭りが本当にこう踊り手だけで回ってるのではなくって、じゃないっていうふうにお伝えしましたけど、その背景にはこういうふうに裏方さんがいて、でそういう人たちがこう子どもたちをあやしたりしながら、こう装束を着せたりあげたりしながら、ご飯を作ってあげながら万全の状態に整えて、でみんな入って行ってこいって言って、こう片付けの朝大地まで行ってくわけですよね。なんかそれがなんかこう一つのこう生活のものにこう見えてきてしまって、なんかこう本当にこう芸能って人の暮らしの営みの豊かさ、本当キューッとこうパッケージしたものなんじゃないかなっていうふうにすごく感じます。はい、ありがとうございます、はい、最後にですね、はい、こう今日見られた方が例えば八戸エンブリンを見に行きたいとか、はい、各地域の踊りを今日見た踊りを見に行きたいって言った場合のことなんですけど、きっと迷われると思うんですね。どうやって行こうかなとか、まあ、それこそ大きな団体さんだったりもして、直接話したりとか、こちらネットさんはそこら辺をこう情報提供とか。あ、そうですね、結構郷土芸能ってそれ難しいところがあって、じゃあ誰々さんに行きたい、じゃあお送りしましょうっていう風に簡単にできるかっていうと、やっぱり本当に人がやってるものなの でその地域の人たちが人に本来ね人に見せるものっていうよりかは神様に見せるもの、あるいは個人に対して献上するものだったりするので、こうそこはすごくちょっとこうケアが必要と言いますか、例えば大きいこういう縁取りなんかは国の文化財に指定されてますので、観光協会がしっかりリーフレットも作っていて、どこどこに行けばどこの組が見れて、あるいはこうステージでも見れるようにこう枠組みが作ったりとかもされているんですよね。なんかそういうふうにこうフィックスされているところから見ていくと、さらにその後こう突っ込んでいこうっていう時の足がかりになるんじゃないかなと思うので、それかあるいは本当に現地の人にもしこう友好友人がいたらその人に紹介してもらうとか、その人から人が、はい、それがいいんじゃないかな、人から人へがいいんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございます。もうちょっと時間がね本当にもう全然足りないぐらいなんですけど、人は踊るというテーマで今日はこのイベント全体も行っております。ぜひこれは何だろうっていうのをみんなで考えたり、または考えるよりもまず踊ってしまおうというか、音楽が流れたらまずは踊っているっていうことからスタートっていうことでいいんじゃないかと思いますので、はい、今日は本当、お話していきました高橋愛美さん、トーマス志功さん、どうもありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。